このままでは、この御神木には、こだま これで小玉を狙うやつはいなくなったな。こいつの力は俺たちが預かっておいてやろうぜ。あなたたちが役立ててくれた方が良いはずです。 何か来る。
戦いに戻ろうか。あ、ここだ。こいつを何とかしようぜ。何か落ちてる。自分で行く。待ちなさい、エリカ。私はあの子を追うわ。あなたたちは計画通り渋谷を離れて。KK の方はどうするんだい？エリカは戦わせないと伝えて。それと渋谷のロッカーにこれを。承知した。エリカが行きそうな場所を教えてくれ。僕たちも探してみる。俺たちがうまくいかなかった理由がわかるだろ。渋谷駅に行くぞ。俺たちが連絡用に使っていたコインロッカーがある。リンクはそこに何か入れたみたいだ。そうしてくれるおかげで少しずつ希望が見えてきた。いいことだ。頑張ってくれ。無駄遣いするなよ。分かってるよ。
恋人が自殺したの。それを信じられないのよ。だってその日、私と会う約束をしていたのよ。死ぬとする人間が約束なんてするわけないじゃない。じゃあ、原因に何か心当たりはある？確か、仕事で自殺者が多く出てるビルに行くって。もしかすると、呪いの類が関係しているかもしれないな。そのビルを調べてみようか。もう大丈夫だよ。このビルだな。入り口を探すか。どこから入るんだろう。この辺りに妙な気配を感じる。よく調べる。え？妖怪？見つけたぞ。ここから入れそうだ。入ったのはいいけど、戻れないみたいだね。先に進むしかないだろうな。威勢のいいやつだな。なんか変だな。俺と変われとか。悪霊には違いない。だが少し気になる。こいつらが呪われているみたいだ。何がかかっていない。どこかにないか探してみようぜ。
いよ。私のために死になさいよ。なんとなく分かってきた気がする。じゃあこの人も呪われたのかな。もしかしてこの人があの例の言っていた恋人かな。かもな。だがこいつも悪霊だ。やはり呪いがあるな。元には戻らないの？呪いが原因なら元を立てば戻るはずだ。奴はこの上にいる。よし、それならそいつを探し出すか。いた。あいつが呪いの元凶か。おぞ。せるぜ。あれで隠れたつもりが。余裕で倒せたね。言うね、アキト君は。
前がこのビルの呪いの元凶だな。ここで死んだ誰かを殺すまで出られない。死んでからもずっとここにいろ。嫌なら誰か殺せ。胸クソの悪い奴だぜ。あ、さっきの悪霊。あいつが消えたおかげでビルの呪いは消えたようです。一体ここで何があったの？あいつはここで死んだ者に呪いをかけるんです。誰かを呪い殺すまでビルから逃げられないという。そうか、だからここで自殺者が続いたのか。たく、ところてんみてえなシステムだな。僕も逃げ出したかったけど、自分のために人を殺すのはできませんから。そのせいで大事な人を待たせちゃったね。どういう意味ですか？せっかくだから外の空気吸ってこいって意味だよ。それでもお前は人を殺さなかったと思うぞ。そういう人だから彼女も待ってくれたんだろうね。そうですね、ありがとうございます。
れた。あんた何もしてないだろ。
気をつけろ。なんだ？
道は開いた。世界の境界は失われつつある。君たちの力が分厚い壁に穴を開け、世界を変えるのだ。さあ、この光の柱こそが世界の礎だ。集え。また強くなったな。あいつらが作り出した淀みに飲み込まれちまった。戦って切り抜けるしかないぞ。
チーマーの犯罪がひどかったな。チーマー？何それ。それも知らないのか。めんどくせえな。何か持ってる？持ってない。線香でもあげるの？いや、タバコ吸いてんだ。
めるんだ。都市伝説とかそういう話？ああ、でも本当のことなんだ。俺は友達と二人で地下鉄に乗っていたんだ。俺が降りて、そいつは一人になった。それ、帰ってこないんだ、そいつ。あいつがどうなったか、ずっと心残りなんだよ。存在しない駅か。気になる話だね。そうだな。まずは地下鉄の駅に行ってみるか。なんだか朝の通勤の風景みたいだね。乗客は一人だな。絶対そういう意味じゃないけどね。おっと、お迎えが来たみたいだな。
ここまで来たら乗るしかないね。一応僕らは一人ってことでいいよね。いいんじゃねえか。俺は付き添いだからな。そういえば幼児はタダだったね。おいふざけんなよ。あっ、なんだ。厄介なことになりそうだ。止まった。降りてみようぜ。普通の駅じゃないのはわかるね。汚れがあるな。ここに情念が溜まっている証拠だ。浄化してやろう。落ち着いて、大丈夫だから。 あんたら、早く逃げろ。殺されるぞ。何かいるってことだな。あの化け物を何とかしないと永遠に帰れないんだ。そいつはどこにいるんだ。駅だ、駅に。Thank you.
なんだ、電車が出るのかな。いろ。しない駅なんてのは必要ないんだよ。お前もついでに消えておけ。やれやれ、無事元の駅に帰ってこれたな。あの駅にいた人たちも帰ってきたみたいだね。あんたたちが化け物を倒してくれたおかげだよ。二度と帰ってこれないと思ってました。ありがとうございます。死んじまったけど帰ってこれたんだな。よかった。片道切符の一人旅ってのは趣がありそうなもんだが、あの駅じゃダメだな。なんかその一人旅、昔の映画って感じがする。俺は昔の人間なんだよ。なんか文句あるか。私が帰ってきたんだよ。あいつの顔を見たら胸の疲れが降りたよ。
じゃねえか。なんとかなったか。なんかいいもんある？
これは当たりか？いいの当てろよ。何が出るかな？何が当たったんだ？いいの当てろよ。これは当たりか？何が当たったんだ？一丁やるか。何が出るかな？一丁やるか。いいの当てろよ。どうだろう？一丁やるか。よし。何が出るかな？さあ、集合へ。何が来たかな？いいの当てろよ。お父さんは安心していいよ。これは当たりか？何が来たかな？何が出るかな？一丁やるか。これは当たりか？よし。どうだろう？何が出るかな？
いいの当てろよ。よし。何が来たかな。何が出るかな。いいの当てろよ。どうだろう。何が当たったんだ。繰り返しお客様にご案内いたします。本線は正午頃発生した通信事故の影響で運転を見合わせております。現在警察消防による救助活動が行われております。何が来たかな。お客様にはシリーズをコンプリートしたぞ。ロッカーの中を調べよう。エリカが見つからなかった時のためにここに鍵とメモを置いたんだろう。リンコさんはこの部屋にも行ったのかな。必ず行くって書いてるからな。死んでも行くはずだ。エリカって誰なの。仲間だよ。敵容赦の一人だ。俺たちと一緒に戦うはずだった。だがリンコはエリカを戦わせなかった。エリカにだって戦う理由があった。あいつはあの狂った男の娘だからな。未だに駅の中で迷うんだよね。俺はもう電車は使わねえからその心配はないな。誰かの思念がある。あいつ転送装置を使って移動しているのか。霊になっても消えないわけだ。リンコのやつ死んだ後もエリカを探していたんだな。やるじゃねえか。
よし、行くぞ。いまいましいやつらだぜ。渋谷でかくれんぼをさせちゃダメだ。Thank you.